こんにちは、ライトワークエヴァンジェリストのヒロです。ご視聴ありがとうございます。今ねこれ後ろでやってるのはこれビーチクリーンですね。業者の人がねビーチクリーンしてくれてるので、まあ、この辺の海岸ってねいつもね綺麗に保たれてます。あと、僕もそうですけど近隣の方がですね、頻繁に、ボランティアでビーチクリーンやってますんで、おかげでだいぶ綺麗に保たれてますね。今日お話ししたいことは人生の設計図である魂のブループリントについてお話をしたいと思います。はい、まずねこのブループリントって言葉なんですけれど、これは設計図とか未来図とか未来予想図みたいなですね、意味を持つ言葉で、青写真って言われ方もしますね。ドリカムの未来予想図はですねこのブループリントって言えるかもしれないんですけれど、はい、これはあんまり最近は使われてないですけどね。スピリチュアルの世界では今でもよく使われていて、スピリチュアルの世界でこのブループリントって言った場合は魂のブループリントっていうものの意味で使われます。で、これは何かというと、このあなたの人生の設計図もしくは人生のシナリオみたいなものをブループリントと呼んでいます。まあ僕やあなたがですね、生まれる前ですね、この地球に生まれる前にですね、イメージとしては企画会議みたいなのをやってるんですよ。その企画会議っていうのはここにはこのなんかプロデューサーとかみたいな感じですね、ドラマとか映画の企画会議なんですよ、イメージとしては。でそこにはハイヤーセルフとか守護天使とか、関わるガイド、そしてまだ生まれる前の自分みたいな人たちがですねこう集まって参加してる企画会議があって、じゃあ今回のストーリーはどんな感じにしようかみたいなですね、今企画会議をするんですよ。で、前回やったやつはこういうストーリーだったから、同じものを繰り返してもマンネリで面白くないよねっていう、じゃあ今回はこっちにしようと、前回はすごくアクション超大作、ハリウッドのアクション超大作みたいな、ね感じのものをやったので、今回は、もっとそのこじんまりとしてる人間ドラマ、カンヌ映画祭とかに出そうなですねそういうような、是枝裕和監督とか作ってるような人間ドラマみたいなのを作ろうかみたいな、いろんなそんな感じでですね、俳優はどうしようかとかっていうのをね、決めたりとか、それで合意したらじゃあこれでやりましょうっていう感じでこう生まれてくるっていうわけですね。つまりそのブループリントっていうのはそういった言うなれば人生のシナリオに当たるようなものです。でただ私たちは当然このシナリオを覚えたまんまでいたら、カンニングになっちゃうんで思うように、学びができないので、基本的にこれ全部忘れちゃってるっていうことですね。忘れて生まれてきます。はい、でこの地上で生きていくっていうのはその魂の、人生のシナリオをもとに、映画制作とかドラマの制作をしていくような感じなんですね。結局だから自分の両親とか兄弟とかっていうのもそういう、生まれる前に決めてるんですよ。よくね今親ガチャなんて言葉もあったりしますよね。だけれど親ガチャって言うても生まれる前にお前が決めてきたんだぞっていう話なんですよこの親がいいってね、3次元の原石には僕らはもうこんな親やだって、違う親が良かったとかって、思って毒親とか親ガチャって思ったりするんですけど、でも自分の学びとして私はこの親がいいって決めて、またその親に当たる人っていうのも結局この子供と一緒に生きることによって自分の深い学びができるっていうので、ある意味合意してるわけですね。これだからどっちも勝手にさせられたじゃなくて、どちらも魂のレベルで合意をして、だからこそ親と子供っていうのはそれで生まれてきてるし、兄弟とかもそうなんですよ。ただどうしても苦しいのは何かっていうと、大体ですねカルマの学び、カルマ解消の学びというのをやらなきゃいけないわけですよね。このですねブループリントにはですね今回の人生の中でやる必修科目と選択科目みたいなものがあるんですよ。で必修科目って必ずやらないと、大学で言ったら単位が取れない、単位取れないから進級できないみたいなものですね。で必修でこれは今回の人生で必ずやっておきたいというようなものっていうのを設定してたりするわけですね。でやっぱりカルマ、いわゆるネガティブなカルマの問題っていうのは苦手だから、なるべく僕ら避けたいわけですよ。そうだけど避けられないように親子とか兄弟とか、つまり離れられない相手との間でやっていくっていうことがとても多いんですね。だから親兄弟の間ですごくいろんな問題点が起こりやすい。家族という同じ血がつながって一番身近な相手でもそこで愛憎ですよねの関係っていうのをやるっていうのがすごく多いんですよ。でもう一つ、そのように言えるのが結婚ですね。
これはでもね、今の若い人たちはもうだいぶ変わってきてしまってるんですけれど、まあ、大体ね35以上の人とかは圧倒的にですね結婚も彼も会社のために設定してますね、ブループリントで。だ結婚相手も実は設定してるんですよ。生まれる前にお互い合意してカルマ解消のために結婚の学びをやりましょう、結婚の契約期間っていうのはこれぐらいにしましょうって、何年みたいな、何年間一緒に結婚生活を送って、でその間にカルマ解消の学びをしましょうっていうような、契約を生まれる前にしてるんですよ。だからはっきり言っちゃって、まあ、ある程度の年齢、今の40代50代60代とかの人の結婚って、全ての人じゃないですけど大半の人は忍耐なんですよ。カルマ解消の学びだから忍耐の学びです。だから結婚生活がバラ色じゃない、ゼクシー、あ、言っちゃった、ね、名前言っちゃったけれど、ああいう結婚情報誌が言っているバラ色の結婚生活じゃないんです。よくね結婚式はね自由との告別式なんて言い方しますけど、やっぱりこれある程度年齢層、今の中年ぐらいになってるから上の人たちっていうのに関して言うと、うん、そう言えますね。あーちょっとやな感じや、今ねワンちゃんがこんにちは、あーかわいい、かわいい今ですね、お散歩中のワンちゃんが僕のとこにやってきて、もうなんかじゃれちゃったのでちょっと中断しました。めちゃくちゃ可愛いけど、なんかわかんないけどですね、僕のことを気に入っちゃったみたいで、なんかこのね膝の上に乗っかっちゃってるんですね。もう超可愛かったですねで何の話したのか若干忘れちゃったんですけれど、あ、そうですね、まあそんな感じ、結婚とかってそういうねカルマ解消の豆っていうのを、ある程度のね年齢より上の方っていうのは結構やってるから辛かったりするんですよね。これもでもやっぱりブループリントで決めてます。で子育てとかもそうですね。だからもちろん結婚子育てっていうのはもう必修の学びとしてやらないっていう人も結構います。っていうか特に今若い世代になればなるほど結婚とか子育てっていうのが必修じゃなくなってる方とても多いんですよ。だからやっぱ若い世代はねどんどん少子化とかある意味晩婚化でこと結婚しない人増えるとかっていうのもそれはある意味ですね、そうなんですよ、必修じゃなくなっちゃってなくなって選択科目でしてもしなくてもいいよって感じになってきてるからですね。でそんな感じでまあ、ブループリントっていうのはある意味宿命的な、学びではあるんです、うん、ですが絶対にこの宿命ってその通りにやるかっていうとそうでないっていうこともあります、うん、それはどういうことかっていうと、一つはまあ宿命的にもこう出会わされたりとか何かねされるんだけど、それでも逃げちゃう場合もあります。一つツインレイとかもそうなんですよ。ツインレイとかも出会ったんだけど、出会ってツインレイ出会った人がみんなじゃあ統合の方になるかっていうとそんなことはなくて、やっぱりねなんか逃げちゃう人もいるんですよね逃げちゃう終わっちゃうっていう人もいるから、そうするとやっぱり必修科目の単位取れなかったってことにもなります。でそういう意味でやらないっていう人もいる。でもう一つはですね、ブループリントっていうそのものもですね場合によって書き換わってしまうんですよ。ブループリントっていうのはある意味宿命的なんですけど、そのブループリントですら実は書き換わってしまうことっていうのがあるんですね、それは例えばどんな場合かと、例えばですね、あるもうカルマ解消の結婚ってするような相手がいたとしますよね。その人と出会ってするはずだったんですけれど、何かもう自分がその前にこのカルマを解消してしまったりすると、もうこの人と結婚してカルマの解消を学びする必要なくなっちゃうじゃないですか。そうすると結婚そのものがする必要なくなる、まあ、カルマ解消の結婚そのものをする必要がなくなるっていうことなんですよね、うん、だからブループリントでは最初もともとこの人と結婚して、まあ、例えば20年間ですねの契約期間でこの間結婚生活を送って、その中でお互いのカルマの解消をしましょうっていうような約束をしていたはずなんだけど、先に解消しちゃったんでじゃあもうする必要ないねっていうんで契約が破棄されてしまうっていうことが起こるんですね。これは実際僕はそういうことが起きたんで、で結婚そのものがなくなったっていう経験をしてるんですよ。それはカルマを解消してしまったからですね、っていうことがあるんですよね。そのように、まあ自分が大きな覚醒とか劇的な変化っていうのをすると、場合によってはブループリントすら変わってしまうっていうことが起こります。だから私たちはその宿命とか運命の奴隷ではないんですよ実は。そのようにみんな思ってしまっている、宿命とかね運命の奴隷だって思ってしまっているんだけど、そうじゃなくて本当の意味での覚醒していった時っていうのは、私たちは創造主としての自己を生きるっていうことになるので、
自分がこのある意味ブループリントのシナリオも書き換えていくことができるんですよ、うん、なんかどんな設定にしたとしてもある意味そこを自由に書き換えていってしまうことすらできる力っていうのを、まあ、持って身につけていくっていうのが本当の意味での霊的な覚醒なんですね、でそうなったらある意味自分がシナリオライターだから自分にとってもっとふさわしい、ね、魂にフィットした素晴らしい体験ができるようなストーリーに書き換えていったらいいし、でそれを自分が主役として体験していくっていうことですね、それをやっていったらいいっていうことなんですよ。でやっぱそのようになりたいですよねっていう、でどうしても三次元的ないろんなものに私たちは縛られてしまうとなかなかそれがあのできなくなってしまう、エゴに引っ張られてたりとかいろんなね価値観とか常識とかに引っ張られて、できなくなってしまうことがあるんですけど、やっぱそういったものをいろいろ手放していく、で魂の自分を生きていくっていうことをしていくと、そうなっていくと本当にある意味もう運命の奴隷であるっていうことからも解放されて、要は自分の人生をね本当に素晴らしいものに変えていくことができるっていうのがあります、でですね、もちろんあのねどうやったら変えられないことはあるんですよ。例えば生まれたら必ず死ぬこととかは変えられないし、今日本人として生まれてきてるのに一からね金髪の青い目のドイツ人になるとかできないわけじゃないですか。そういうものは変えられませんから、でそこは諦めてください。でも実はこの色を設定したけどもっともっと素晴らしいものに変えられる可能性っていうのを私たちは秘めているんだよってことをあの知ってほしかったっていう意味で、あの実は今日ブループリントのお話をしました。はい、で最後にあの一つだけあの言葉っていうのをお伝えしたいです。これはですねアメリカの神学者のラインホルト・ニーバーのニーバーの祈りと言われる言葉です。はい、変えられるものを変える勇気を、変えられないものを受け入れる冷静さを、両者を見極める賢明さを与えたまえ。これすごく有名な2番の祈りという言葉なんですけど、そう、ね、変えられるものっていうのはたくさんあるんですよ。なんか変えられないと思い込んでるけれど、実は本当は、ね、自分の、ね、が意思を決めて、ね、行動さえすれば、勇気を出して行動さえすれば本当は変えられるものってたくさんあります。で一方これはやっぱりどうやっても変えられないって受け入れる必要があることっていうのもやっぱりあるんですよね。でその今まさにこの言葉通りですよね。変えられるものを変えられるものを変える勇気、そして変えられないものを受け入れる冷静さで、そしてその両者を見極める賢明さ、この3つっていうのはすごく大事、この3つを持つってことはあの本当の意味で私たちが成長していくために大事なんじゃないかなと思います。でそれをやっぱりできるようになるにはやっぱり僕はやっぱりハイヤーセルフとつながっていくことなんじゃないかなって思います。はい、あのどうしても地球の人格ではこれがあのいろいろな感情にですねとか思考に引っ張られちゃってなかなか選択できないんですけれど、魂の自分と、ね、つながってハイヤーセルフとつながって魂の自分の状態だったら、ね、本当の意味でのこの賢明な選択っていうのができるんじゃないかなと思うので、これをやっぱりですね大切かなと思っています。まあそういう風につながるようなものっていうのを提供しているんで、興味があったらですね、ぜひねハイヤーセルフとの融合の、セッションとかも受けてもらえたら嬉しいなと思います。はい、ということでですね、今日は魂の、設計図、人生の設計図ですね、である魂のブループリントについてお話をしました。今日の動画がですね何か良かったって方はぜひ高評価ボタンとかコメント、チャンネル登録もよろしくお願いします。それから、ライトワークとかライトワーカーツインレイとかに関しての無料のメール講座をお届けしてます。概要欄にリンク貼っておりますので、こちらも登録して読んでみてください。あと公式 LINE もやってますのでこちらもぜひおすすめですので、よかったら登録してください。はい、ということで最後までご覧いただきましてありがとうございました。またワンちゃんと遊びたいです